こんにちは、速稼塾の久保です。まあ皆さんね、事業をされている方も、個人で、暮らされている方も、お金を借りるのって非常に難しいと思うんですよ。特に何か事業をしようとした時にね、お金集めないといけない時に非常に苦労すると思うんですよ。いや、そればかりかコツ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 働いていても、なかなかね、500万とか1000万というお金は目に触れることがないと思うんですよ。ところがですね、なぜか東京都は、外国人、特に中国人の方が、東京都で創業しますよっていうふうに宣言するとね、1500万円を保証人もいらない、担保もいらないっていうことでポーンと貸してくれるらしいんですよ。これは一体どういうことなんですかね。この小池百合子さんっていう人はね、相当日本を中国の属国にしたいらしくっていろいろ活動されてるわけなんですけども、いやもうこうなるとね、私たち日本国民は暗い未来しか待ってこないですよね。どうしてこんな人を東京都民は当選させるんでしょうか。東京都民はまあ、日本が相当嫌いで、早くね、日本が中国のように攻められて滅びればいいと思ってるんでしょうかね。まあ東京都民でいることが、この記事を見ると本当恥ずかしくなると思いますよ。いや、私は怒りを込めてね、この放送したいんですけども、まあ皆さんがね、中国人になりたい、漢民族万歳って言うんだったらいいんですよ。ね。でも、できればこの国に今まで通り暮らしたいでしょ。どうですかね、言論統制があって、ロックダウンがあって、逆らえば、どっかね、連れてかれて帰ってこれない。まあ、そんな環境がいいですかね。いやー、すごいですね。なんででしょうね。まあもちろんね、昔、鬼畜米英と言われていて、アメリカやイギリスは人間じゃないみたいに思い込まされていたところ、実は GHQ が来てしばらくしてですね、西洋文化が馴染んでみると、私たちはすっかり西洋文化に慣れてしまいました。アメリカ万歳、イギリス万歳、ヨーロッパ万歳、ということでね、もう街に溢れるベンツ、BMW などのヨーロッパ車とかね、それからアパレルもどっちかというとヨーロッパやアメリカのものを着ているとかね、まあそういった感じですよ。だからもしかしたら中国っていう国は私たちが思っているよりも悪い国じゃないのかもしれないと。そう思います？どうでしょうかね。香港どうなりました？気の毒ですね。一言じゃないんですよ。香港がいずれ台湾にも訪れ、台湾がいずれ日本にもなる、それっていうのはおそらく10年以内に起きるんですよ。皆さんいかがですかね。皆さんの家にいきなり中国の憲兵が来て、何の理由かわからないけども、あるものは投獄し、あるものはどっかね帰ってこれないようなところに行き、あるものは重税を課され、あるものは職を奪われ、まあそんなことを想像するとね、ちょっと身震いするような気がしますけども、まあ、そういう未来がやってくるかどうかは分かりませんよ。でも現時点で日本人が創業しようと思うとビタ一文出してくれない。でも外国人が創業すると東京都が1500万円を皆さんから集めた、爪の火を灯すようなお金を集めた、その税金でもってポーンと貸してくれるわけですよ。外国人がじゃあ10人でなんか会社やろうかって言ったら1億5000万、1500万ね。そして保証人もいらないし無担保なんで、そのまんまそのお金を持って国に帰るということもできますね。一体小池百合子さんは何を考えてるんでしょうかね。皆さんお分かりでしょうか。何を考えてるか分かってるから東京都民は小池百合子さん万歳ということで投票したんだと思います。いや困りましたね。外国人が創業すると東京都が1500万円を無保証人で貸してくれるという制度が中国で評判になっている。東京での起業を促す中国語の記事もあるそうだ。さすがは媚び中派の小池知事ということでね。小池知事は日本人大嫌いと、日本人は全部滅びてしまえと思っている人で、全地球人類が中国人になればいいのに漢民族万歳というふうにね、早めに尻尾を振り始めたという賢い人なのかもしれないですね。日本人はもうこのまま行っても勝ち目がないんで、早めに寝返っておこうという作戦でございます。はい、ということで東京都のこのホームページにもこうやって書いてます。1500万円、ね、返済期限は10年以内って書いてますけども、10年以内にまあ日本は中国の属国になるというところなんで、実質的に返済の必要はないということなんですよね。はい、怖いですね。皆さんの未来に幸あれ。